こいいじゃん。サブちゃんなんだ。あ、し寝ていいよ、寝ていいよ。疲れてるよ。気持ちいいよな。あったかい。高いね。マジでいいな。体を預けて、体をいつもつけて、左手下げて。マジ？10分後だ。力強いです。10分。カメラ熱で大丈夫？あ、先生。
でいいっす。火みたいな焚き火。あとちょっとだけ寒かったらもったいないけどな。これ見ながらカップラーメン食いたいです。